はい、こんにちは。今日はですね、この間の焚き火ので使いました、能面、能装束を説明していこうと思うんですけれども、前してはおじいさんでした。前してが使いました、表。この表ですけれども、三口上と申しまして、字はですね、こんな字を書くんですよね。で、少し田舎のおじいさんみたいな感じのイメージで、こちらを解釈しました。装束は、模様着の着付けに、グレーのですね、水衣、そしてちょっとおしゃれな、市松模様の腰帯というのを着ておりました。さあ、これがですね、女連れの方ですけれども、象の表です。この象の表を少し、まあ、なんか神々しい感じですよね。そしてその装束は、着付けに、白地の銀盾枠、そして、赤い半、お口を吐きまして、もよぎ緑の舞衣を着て、まあ、これは後のですね、男連れとの兼ね合いもありまして、2人ともちょっとこう緑のものを上に着ていただいて、なんかその2つのこう接点みたいなものを作るのに、この装束を拝借しました。で、これがですね、後連れ、ですね、の男連れの方です。天神という表でして、まあ、いわゆるこの字ですよね、天神ですよね。神様の顔です。で、この神様、ちょっと荒々しい格好ということでですね、衣装も少しこう派手な感じになっております。で、まあ、ウコンって僕ら言ってますけど、黄色っぽい半切り、模様がつきました、雲がつきました、半切り、下に履くやつですね。そこに、毘沙門月光の紺色の着付け、そして緑の、これも緑を基調とした、稲妻の法被を着ていたと。そういうふうないでたちになっておりました。さあ、これがですね、その2人が頭につけておりました火焔いただきです。最初はですね、これ平面のものだったんですけれども、やっぱりこう後ろからとか横からとか見ても全部火焔になるように、ちょっと立体的に変えられへんかというふうな感じでですね、もう一回こうちょっと作り直してもらいまして、これがですね、こう刺さるんですね。頭に刺さりまして、頭の土台のものはですね、天眼とか、男性の方は輪眼、これが天眼ですね。これがもともと能装束にありまして、ここの部分ですね、頭のさあ前の方になるんですけれども、そこに、こう差し込み口がありまして、ここへ差し込んで、真ん中に来るというふうな形になっておりました。さあ、これがですね、皆さんびっくりされた方多いと思いますけれども、別子悪城と申しまして、まあ、珍しい表ですよね。イメージとしたらですね、なんて言いますか、こうちょっと仙人さんっぽいと言いますかね。まあ、僕は勝手にですね、ワンピースのですね、ちょっと名前忘れましたけれども、片足のない船長、そういうふうな顔をイメージして、これを持ってきたんですけど、ちょっとなんかボスキャラ感が出てくるかなというふうな感じになっております。で、この能面をつけまして、頭には赤頭をつけております。普通大体表でしたら白頭、白い頭をつける、白色の頭をつけるんですけれども、今回は、まあ、火ということでですね、やっぱり赤い、ものがいいかなと思いまして、でそこにですね、これは僕が作ったんですけれども、毛糸をですね、束ねまして、白い毛糸を束ねて、普通でしたらこの差し毛って言ってるんですけど、1本だけ白い毛がスッと入ってるんですけれども、そこに、それプラス4本かな、5本か。で、全部で6本の白いものが頭から出ていると。少し、まあ、それも、まあ、火といいますか、火炎をイメージして作りました。で、その後してが着ていた装束ですけれども、下にはですね、赤色の赤地にですね、金の段が入ったお口、そして赤い鱗箔、これはね、めったにこういう曲には使わないんですけれども、色合いといい、なんともいい感じでしたんで、ちょっとお借りしました。で、白い仮絹をつけまして、能面をつけたと。
いうふうになっております。まあ、紅白みたいな感じで、ちょっとイメージをしたんですけれども、めでたさというよりもね、まあ、火炎的な、火炎的なイメージで、この装束を選ばせていただきました。ではですね、少しその本番の様子、実際つけた感じはどんな感じになったのかというのを見てもらおうかなと思います。今回はですね、この間の焚き火の装束、そして能面で作り物ですよね、そういったものをちょっとご紹介させていただきまして、本番の様子がですね、ちょっと動画が上がってきましたね。これがね、まあ、いかんせんなかなか重たい動画でしてね、まだまだちょっと編集が時間かかるんですけれども、その動画で、少し、まあ、実際にこんな感じだったというのを見ていただいた感じになります。まあ、今回、いかんせん暗い場所でしたんで、ランタンというものをたくさん使ったんですけれども、前からの日がちょっと少なかったので、能面がね、映りが悪かったかなという気がしております。まあ、前回は本当に、炎だけ、ほぼほぼ炎だけで、やりましたんですけれども、逆にその分前にね、こうオイルランタンを並べたので、こう前の方に来て座るとちょっと能面が、白く浮き出るような感じだったんですけれども、今回は、ガスランタンを少し、たくさん面使いまして、まあ、こういう感じでですね、上から、光が出ているというふうな感じになっておりましたんで、逆にその、まあ、消息はよく見えたのかな、どうなんだろうなっていうふうに思っております。と言いますのも、実際の肉眼とやっぱり動画カメラで撮ったのとでは、明るさみたいなものが全然違いますよね。で、まあ、動画を見ますとね、やっぱかなり暗いんですよね。かなり暗いんで、これが大丈夫だったのかなと。でも、まあ、肉眼で、お客さんの方の感じからするとそんなに、まああんまり真っ暗っていう風な感じではなかったんじゃないかなという風な気もしているんですよね。ここら辺はちょっと難しいところなんですけれども、というような感じでですね、まあ、あんまり能装束に関して
こう個別にこの曲でこういうのは使いましたとかっていうのはないこ、あの、あんまり、多くないと思うんですよね。で、まあ、今回は特別に新曲ですので、その衣装から決まったものではなくって自分でこう考えてこれにはこういう風なイメージだからこんな風になるっていう風な、まあ、僕のこう、まあ、プロセス、曲作りのプロセスみたいなものも少し垣間見てもらえたかなと思います。と言いますのもですね、あの実際は、申し合わせの段階ではですね、後してはもっとこうどちらかといったらこう若々しい神様でやってたんですよね。で、やってみて、まあ、皆さんの意見を聞くとやっぱちょっともうちょっとどっしりした感じになるかなっていう風な感じやったんです。で、実際あのべしみ役場という表を持ってきまして、それをつけますので、皆さんにべしみ役場でやりますっていう風なことを言いますと分かったと、お囃子の皆さんもじゃあその早笛は少しどっしりした感じで、渋滞の皆さんも霧の歌いまあ、こう乗っていくんじゃなくてどっしりとこう動きが、重たいものがこう動くような感じで歌おうというふうに、まあ、ここら辺のところあうんの呼吸といいますかね、ここら辺がまあ僕ら能楽師の、まあ、いいところでもあると思うんですけれども、すごいところだと思うんですけれど、そのイメージをみんなで共有する、そして、申し合わせリハーサルまでやってきたことよりか違うものだけれどもパシッと決めるというふうな、感じで今回たきみのできました。追って、本編の方も上げていきますけれども、まずは、このプロセス、見ていただけたらなと思いました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。